このママかいるでしょ。いや、こちら。はい。トゲすごい。なんかもうほとんど川やねんけど薪というには怪しすぎるなんじゃこりゃ先にご飯やらかした。これはな、やらかしたな。やばい。ちょっと水と一旦これで置いとくと。いや、まだ冷たい。ちゃんと解凍なってるわ。でも冷たいから楽しみ。でかっこれはな、刺身となわさびと醤油でな食べんねん。切れ味悪っ。どうしよう。大変やな、めっちゃ。でけえよっ。結構大変豆乳豆乳これでしばしますと。刺身用カット。大変やったわよっ。これ天ぷらにしたかったな。絶対美味しいよな。おーい、これを乗せて。風吹いてるから自作の風防20分ぐらい。これ落としたら泣くでちょっとやっぱ風吹いてくると寒いな。でも気持ちいいな、ほんまに
この刺身。さあ食べよう。醤油をかけてわさびも入れると。いただきます。あ、やっと食べる。ウシャポン。ウシャポン何しに来たん？ウシャポン何しに来たん？じゃあ食べます。うんまっ。めっちゃコリコリしてる。うんまっ。まっ。これも瀬戸内やで。今日は瀬戸内海におるからな。瀬戸内レモン乾杯。うまっ。なんか急に風が落ち着いてよかったわ。どうなるかなと思ったけど、完全に炭になるやつ。うまっ。っていうか落ちてるやん。灰だらけになっちゃった。落ちてた。落ちた。うじゃ灰だらけになってるやん。よ虫がめっちゃ飛んでくる。ガがすごいガが。失敗してそうな気配がする。3、2、1、ピシッ。炊けてるけど水多かったかって焦げてんもん。でもそこは焦げとるな。だからできてはいるんか。すごい、さすがタコ飯。真っ赤。タコめっちゃちっちゃくなったな。アッピング。はい、いただきます。おいしい。タコ飯おいしい。うまっ。ごちそうさまでした。美味しかった。タコ美味しかった。最高。星は見えないな。曇ってんのかな。エアーマットとダウンはちょっとオーバースペックやったかもな。おやすみなさい。
12度でやっぱり結構寒くはなかった。全然寒くなかったです。眠た。めっちゃ曇ってる。うさぽん。乾かしたいけどな。底冷えがどうとかはちょっとわからなかったんですけど、特にこれで寒かったとかもなく、まあありかな。すごいコンパクト。ちょっと待ってね。うしゃぽん。うしゃぽん。まだでしょ、うしゃぽん。うしゃぽん。無理なの、うしゃぽん。ダメなの。うさぽん。手置かないの。わかった？昨日半分残ったから朝はこれ。昨日はタコを嫌っていうほど食べたな。もうしばらくタコは大丈夫です。朝揚げ。うしゃぽん。うしゃぽん。うしゃぽん。よいしょ。ね、もううしゃぽん。危ないでしょ。うしゃぽん。もうほんまにあかんて。うしゃぽん。もうあかん。あかんて。やけどするよ。お願い。うしゃぽん。やけどする。タコご飯温めるのやめました。うしゃぽんと温めるの危ないからやめます。ではいただきます。美味しい。うしゃぽんお先にいただいてる。美味しいよ。朝からうさぎがおるってすごい癒される。ごちそうさまでした。めっちゃ急いで食べた。面白いな、ほんまに。何してるのそれ。毛づくろい。
おい、何の喧嘩やねん。絶対来るまた。はい、早いな、あんた早いな。早いな。
of emergency, please notify train crew. 今日はここのザ・ロイヤルパークホテルに宿泊します。あった、思った。